はようございます。さあ今日はねターンを両方つなげてスイスイと滑れるようになってるでしょうかっていうチャレンジですね。できると思う。今日やる自信ありますか？いや、やれる。やれるよね。その気持ち大事ですよ。素晴らしい。そう。左足行け。先行き過ぎ、先行き過ぎ。先行き過ぎ。何してんの？そっちしかやってなかったから、今までずっとリフト乗ってても坂の上からそっちからばっかりやってたでしょ。ターンこういう風に、ターンこう曲がるでしょ？曲がったでしょ？こうまっすぐからターンしたよね。ここでもう一回まっすぐしてほしいの。あ、それパパに教えてもらった。あ、やってますね。いいよ。はい、まずつま先。はい、進行込みで。なんでここにいるの？はい、もう一回、そっから。もう一回。はい、まずまっすぐ。はい、つま先になって。はい、こっちまっすぐして、板まっすぐにする。こっち来たいときは、こっちに曲げたいんでしょ？こっちに曲げたいときはこっちの手をギュッて引っ張って、常に引っ張ってコントロールする。姿勢もうちょっと低くして、体を折りたたんで、もうちょっとこう、そうそう、スケートボードの折りするみたいな。重要なことをしている。あそこ最終目的見て、あそこ行くと、あそこまで自分が滑ってるイメージでラインを見て、どういうライン見たらいい？自分が滑ってるイメージ、自分が滑ってるイメージ、どの線行ったらあそこまで行けるか見て、だいたいこうイメージできた。こう通って自転車も道路さ、あえてこうやって行きたいなみたいな感じと一緒で、ボードでここから曲がってあそら辺でな、ターンをしてまっすぐしてさしてとかイメージできた。で板平らのままでいいから、つま先とかかかと変にかけすぎない。でそういう時こそバランス取れないから姿勢低くして OK。 よー、まだ、よっしゃ。あっち行け、あっち行け。イエーイ。できた。どうですか。できる男ですよ、ね。やった。どうする？もう一回やる？もう一回やる？リフト乗りたい。よっしゃ、もう乗れます。イエーイ。よっしゃ。今日は雪が柔らかいです。根室は硬いかなと思ったんですけど、やばいですね。で、晴れてます。はい、上で平らなまま停止する練習です。もうちょっと体伸ばして、つま、かかとかけすぎ、そう、もっと楽に、そう、ちょっとずってもいい、そう、それでもいい。頭でつま先でしか滑らないんです。もう一回そのリアクション。マジっすよ。はい、つま先になって、つま先だけ、はい、くるん。それはって何？先生のとこまでずらしながら、ずらして、そのまま、はい、はい、じゃあ次こっち、はい、こっち来て、そのままかかとにすぐなっちゃうんだもん。つま先でいっぱい滑れば上手になるよ。まだつなげて、まだつなげて、前になって、はい、つま先になって、ずっとつなげてって、はい、まっすぐになって、まっすぐして、はい、つま先側、そう、ずっと向こう見て、向こう見て、体向こう、おお、ナイスリカバリー。そう、行く方向見る、はい、そうで、まっすぐして、はい、つま先側、そう、その時に向こう見る、ずっと向こう見る、どんどん行って、スピード出さないと無理、そう、